それでは当社のオリジナル取り付け機器をご紹介いたします。自動機ワンタイプ鍵ホック取り付けマシーン FAM シリーズ。 FAM シリーズは世界一軽量でコンパクト設計の全自動機です。鍵ホックの4点パーツが自動で各アタッチメントにセットされます。布地をセットしてフットスイッチを踏むだけで取り付けが完了します。ワンサイクル約5秒で完了します。補助芯の自動供給が可能です。電源を入れます。左の自動機に座金収納カートリッジを差し込み、ホッパーに鍵ホックを入れます。右の自動機にも同様に座金収納カートリッジを差し込み、ホッパーに鍵ホックを入れます。次に布地をセットします。この際にオプションのマーカーランプをつけていただくと、赤十字のマークが表示され打ち込みの位置決めが容易になります。あとはフットスイッチを踏んでいただくと自動的に取り付けが完了します。電源ランプが赤に点灯したら、鍵ホックの2点パーツがなくなったことを示しますので、再度補充を行ってください。自動で全て完結いたしますので、作業効率が上がることは間違いありません。また手を挟まないように事故防止安全装置付きの機械ですので、安心してご利用いただけます。それでは次に自動機2タイプをご紹介します。自動機2タイプ鍵ホック取り付けマシン。電源を入れます。次に鍵ホックの2点パーツをそれぞれにセットします。自動機1タイプとの大きな違いとして、座金は手動でセットしていただく必要があります。セットが終わると自動機1タイプ同様、布地をセットしてください。この際にオプションのマーカーランプをつけていただくと、赤十字のマークが表示され打ち込みの位置決めが容易になります。あとはフットスイッチを踏んでいただくと自動的に取り付けが完了します。基本的には座金を手動にてセットする以外は自動機1タイプと変わりがありませんが、お客様の使用環境によっては自動機2タイプの方が最適な場合もあります。自動機1タイプ同様、事故防止安全装置付きの機械ですので、安心してご利用いただけます。また自動機以外にも半自動機と手動機もご用意しております。半自動機の特徴はコンパクトで作業性に優れている点です。鍵ホックは手動でセットしますが、フットスイッチでの作業が可能です。非常にシンプルな機械ですので、ご利用いただきやすいのも特徴です。こちらの機械にも事故防止安全装置がついております。手動機はセットから取り付けまでを人的作業で行っていただく機器です。特徴としては電気等の動力源なしでご使用いただけます。これまでご紹介した取り付け機器は、さまざまなアタッチメントをご用意しておりますので、あらゆる縫製方法にも対応可能です。既存のアタッチメント以外のご要望がございましたら、オーダーメイドにてお作りすることも可能です。次にミシンアタッチメントをご紹介します。糸付け用のスカートホック、スナップ、スプリングホック用の電子ミシン対応のアタッチメントおよびシステムデータです。ホック、スナップを連続して縫い付けができます。またホックのみ、スナップのみも入力パターンの選択で切り替えができます。
帯幅のサイズ変更は下板ゲージにて簡単に変更できます。脇ファスナー、後ろファスナーの切り替えはセット方法にて対応します。電源を入れ、各4点を所定の位置にセットします。この字をセット後、フットスイッチを踏むと自動的に縫い付けが開始されます。片側の縫い付けが完了後、反対側でも同じ作業を行います。以上の手順だけで簡単に縫い付けが完了いたします。